僕が現役の頃にスタミナアップに大きく貢献し圧倒的成果をもたらしてくれためちゃくちゃ便利なスーパーアイテムをご紹介します。それがですね、試合中のスタミナ配分を数値化して管理できるようになるということは、僕が現役時代に本当に大きな恩恵を受けた部分で試合の勝敗に今度直結した、先ほどみたいに、192まで、心拍が上がった場合の、30秒後45秒後。こんにちは、空手家工芸です。今回は多くのフルコンタクト空手家が悩んでいる試合のスタミナを飛躍的に上げるトレーニングにおいて、大切なことについて解説したいと思います。前回まではマラソン的なスタミナトレーニングがフルコンタクト空手の試合に及ぼすメリットやデメリット、また具体的な練習方法や最大酸素摂取量について、フルコンタクト空手の競技の特性に合わせたトレーニングに大切なことなどを解説してきました。気になる方はね、こちらですね、動画概要欄にリンクもありますので、そちらをご覧いただければと思うんですが、前回までの解説をしていて、そういえばちょっと僕が大切にしていた指標については触れていなかったなと思ったので、今回は僕がですね、現役の頃は空手界でやっている人がいなかったので、差別化にもなり、僕自身これをやっておいてよかったという現役の頃であれば絶対に明かさなかったとっておきのスーパーアイテムと、その活用法を公開しますので、スタミナをつけたいとか、試合で延長になっても最後まで動けるようになりたい、そんな方はぜひ最後までご覧ください。今回の動画は本当に勝ちたい、わずかな差でも生み出したい、そんな本気の方向けに作成した動画です。途中難解な場所も出てくるかもしれませんが、最後には通常 YouTube には公開しないような重要なキーワードに関する解説も行いますので、ぜひ本気の人は最後までご覧ください。日頃僕のチャンネルでは見れば 100% 強くなるために役立つ動画を毎週金曜18時に更新していますので、強くなりたいとかもっと技術的な発信も見たいという方はぜひチャンネル登録お願いします。それでは今回ご紹介するスーパーアイテムと活用法を解説する上で最も大切となってくるスタミナを向上させるために不可欠なキーワードをご紹介しますが、それが心拍数です。僕のチャンネルをくまなく見てくださっている方は以前にも心拍数を利用する有効性を解説しているので、すでにトレーニングに取り入れて活用している人もいるかもしれませんが、今回は以前の動画では解説していなかった部分も補足して心拍数の有効活用について解説していきたいと思います。ではまず心拍数をスタミナアップに生かすためには欠かせない、僕が現役の頃にスタミナアップに大きく貢献し圧倒的成果をもたらしてくれためちゃくちゃ便利なスーパーアイテムをご紹介します。それがですね、こちらです。これ見たことある方もいらっしゃるかなと思うんですけど、以前、4年前ぐらいの動画でも紹介したんですけど、こちらですね、これちょっと見えるかな。これハートレートモニターといって、リアルタイムで、心拍数をこの、受信機側に送ってくれる、機械ですになります。これに、心拍計に関しては、様々な種類がありますが、僕が推奨しているは、こういうですね、胸の下に取り付けるタイプのもので、こういう、いくつか、種類があるんですが、腕に巻きつけるものだったり、こうやって時計型のものだったり、こういう胸につけるものだったりっていう感じでいくつかあるんですが、正直ですね、この腕時計タイプだったりこの腕に巻きつける、タイプのような光学式って言われる心拍計に関しては、わずかですがこの胸のところで測るものと比べると、精度が低いと言われている点においてもそうなんですが、それ以上にですね、この特にこの腕時計式はですね、つけてミットをやってしまうと振動で壊れてしまうので、フルコンタクト化が、練習で使うのは正直お勧めできません。僕もですね、初めて心拍計を使った時は腕時計つけたままちょっとパンチでラッシュして、2度ほど壊してしまっているので、ミットとかで心拍をしっかり測りたいという方は、ちゃんとこの胸の、下に巻きつけるタイプですね、こちらを使っていただければなと思います。というか、こちらじゃないとそういう練習ができないので、こちらがおすすめになります。ですので今回の動画を見てですね、また試合のスタミナアップをされたいという方であれば、もう胸部ベルト式の心拍計一択になると思いますので、今回の動画を見て、購入を検討する方はそちらを検討していただければなと思います。あとですね、当時僕が現役の頃、もう2010年、11年とかそのぐらいの頃なんですけど、その頃に正直このハートレートモニター買った時にですね、3万税込みだと3万6000円、7000円とかそのぐらいの金額で、当時売られていたんですが、
正直ですね、もうここ数年、どんどん、値段が下がっていて、かなり、手頃な値段で、購入することが可能になります。ちなみに僕、一昨年 Amazon で何気なく見てたらですね、スマホ連動型って言って、リアルタイムで心拍をスマホで見れるっていうものが3000円ちょっとで売られていて、もう安いなと思って買ったんですが、もうこれもちゃんと機能してくれていて、今回もちょっとこの動画を作る上でさっきちょっとスマホで調べた、4000円いかない、3000 800円、900円とか、その4000円ぐらいで、購入できるので、これ意外におすすめですね。ちなみに僕が使ってみて、安くて良かったなと思うのがちょっとこのタイプなんですけど、これ、あれだったら、リンクに関しては、ご動画概要欄に貼っておきます。これ全く案件とかではなく、本当に僕が使って良かったなと思ったので、おすすめとしてちょっと、リンク貼っとくんで、安くて試しでやってみたいなっていう方はそちらちょっと検索してみてください。あとですね、僕も15年以上使ってて、どこのメーカー、安心したのがいいって言われれば、ポラールっていうメーカーで、これも見えるかな、このマックですね。このポラールっていうこのマックがメーカーに関しては一番信頼できる老舗のメーカーなんですが、ここだと1万3000円とかぐらいするので、安く試しに始めてみたいっていう方は先ほどのちょっとごめんなさい、僕もメーカー名わかんないんですけど、このマークがついてるやつ、これは安くてそれなりに良かったですので、こちらちょっと動画概要欄に貼っておきますので、気になる方はそちら行って見てみてください。では今からハートレートモニターを使用するメリットなどを解説しますが、トレーニングの時に大切になってくる最大心拍数だけ、簡単に、説明します。要は自分の、年齢に合った一番高い心拍数、これぐらいが、一番マックスの心拍数になるよっていうものを、出す簡単な公式があるんですが、それがですね、年齢、を、220から引くってものですね。このちょっとわかりづらいですけど、ごめんなさい、つけたらですね。これ僕の場合は、これ今43歳なんで、一応ですが、この公式に当てはめると、177が一応最大心拍っていうことにはなるのかな。なんですが、これ、やっぱ個人差もあって、これトレーニングの、量とかでもよりますし、その人の持って生まれたものにも、よって左右されるので、この最大心拍っていうのは、このあくまで目安であって、これ実際今の、つい本当数ヶ月前、夏か、今年の夏に、僕もちょっと久しぶりにちょっと心拍測った練習してたんですけど、その時僕の最大心拍が今190になったので、やっぱこれだけ差が出てくるので、あくまでこの参考として使うっていうので220マイナス年齢っていうのは参考にしていただければなと思います。なので、実際の自分の最大心拍とか、自分の、そうなんですがね、平均心拍を測ろうと思ったら、やっぱり毎回測っていって、データを貯めていって、自分の最大ってここなんだなっていうのはやっぱ記録していくことで出していくものなので、最初始めるときに自分ってこの辺なのかなっていうので、目安を作るときに使えるので、この公式ですね、覚えておいていただければなと思います。あとですね、今回1点だけご注意いただきたいのが、その最大心拍をね、ボンと上げるトレーニングに関してはやっぱ体の負担も大きいので、持病がある方とか壮年部の方は一度必ずかかりつけの医師とかに相談した上で、その一気にボンと、心拍を上げるようなトレーニングは行うようにしてください。ちょっとですね、本題に入るまでの前提の解説がちょっと長くなってしまったんですが、ここからようやく本題の解説したいと思います。では、心拍を理解することで得られるびっくりするようなメリットをお伝えします。ちなみにメリットは大きく分けて3つ。1つ目、数値化することで練習の質を担保できる。そして2つ目、自分の運動量が数字で理解できる。そして、3つ目、試合中のスタミナ配分を数値で管理できる。これ3つともかなり重要なんですが、この1つ目と2つ目を理解して応用することで得られるこの3つ目のメリットが本当に試合の勝敗を大きく分ける知識になるので、こちらちょっと期待しておいてください。ではまず心拍数を理解することで得られる大きなメリットの1つ目ですね、数値化することで練習量の質を担保、できるに関してですが、これどういうことかというと、身体的な負担を、心拍数という客観的な数値で見られるようになることで、スタミナ稽古の質が毎回、数値で、出せるため、体調とか気分による稽古の質のばらつきが起こらないように管理できるようになります。
ある程度頑張ってスポーツをやったことがある人なら分かっていただけると思うんですが、やっぱ人ってどうしてもその日の気分とか体調によって同じ練習をしていても、あれなんか今日は体が軽いぞってちょっと楽に感じる時もあれば、なんか今日はやけにしんどいななんて、きつく感じることもあります。するとやっぱ本当は限界じゃないのにもう限界まで追い込んだと、自分で思ってしまって一番、追い込み稽古で大切なこの最後の一絞りですね。この一絞りを出し切るところまで追い込めなかったりっていうすることがですねやっぱ出てきてしまうんです。なんで、そういうところが心拍数というものはもう気分ではこれ変わらないので、数値で自分の体にどれだけの負荷をかけているかっていうのが、要はもうそれまでは気分でしんどさで測っていったものが、数字として出てくるので、自分自身に嘘がつけなくなるんですよね。なので日頃から記録していればこの数字ってことはまだまだ自分って追い込めてないなってことが気づけるようになるので、稽古のムラをなくして毎回、肉体の限界まで追い込むことが可能になります。そうすれば当然スタミナ稽古の質が担保され、練習効率が上げられるようになるためスタミナアップを、最短で実現できるようになります。ただしこれを聞いて気づかれた方もいらっしゃると思いますが、毎回肉体の限界まで追い込めて最短で効率よくスタミナアップできるということは、数字には嘘がつけないので、どんな状態の時でも毎稽古で死ぬほど辛い追い込み稽古ができるという意味なので、効率がいい、稽古イコール楽な稽古だと思っている人がいたらちょっと思考チェンジが必要だということは念頭に置いておいてください。基本的にはやっぱり効率がよくスタミナをつけれるってことは、効率よく毎回死ぬ思いができるっていう、こととイコールなので、どうしてもやっぱ効率がいいっていう言葉を聞くと楽っていうことを想像してしまう人はちょっとそこですね、楽を追い求めると強さにはつながらないので、ちょっとそこはですねちょっと、しんどいんですけども思考チェンジしていただければなと思います。では続いて大きなメリット2つ目、自分の運動量が数値で管理できるですが、これは、それまで感覚でしかなかった自分の運動量が数字で分かるようになることで得られるメリットに関してなんですが、ちょっと具体例がないとちょっと分かりづらいので簡単に説明していきたいと思います。心拍数を、計測した稽古を始めて、多分2ヶ月とか3ヶ月とかしてくると、そのうちちょっと心拍計を見なくても感覚でかなり正確な、心拍数が分かるようになってきます。このぐらいのしんどさだったら多分この心拍だなっていうのがですね、感覚で分かるようにちょっとずつなってきます。そうすると初めは、心拍数を見て教えてもらう道具だったハートレートモニターも、今度はちょっと答え合わせの道具みたいな形になってきます。例えばこの練習中にバーッとやってて、今のしんどさだったらいくつぐらいだなと思って数値を見ると、やっぱり思った通りだみたいな感じになってきて、最終、慣れてくるともう本当プラスマイナス、2以下、誤差が特に上げた時に関しては、今188だと思えばもう187とか189ぐらいで、それがもう2以上ずれるってことがもうどんどんなくなってくると思います。これはもうちょっと普段から意識的にそう数値見ながらやっていれば多分誰でもできるようになってくると思います。それができるようになってくると、このくらいの手数を出すと、心拍数はこのくらいとか、ここまでの心拍数を上げると、維持したまま動けるのはあと何秒くらいっていうのが、明確にですね、大体数字で管理できるようになってくることで、根拠を持って割り出せるようになってきます。そこまで来ると試合中にその時の心拍数と、相談して、今手数を増やして試合を決めに行くべきなのか、回復に当てて延長に備えるべきなのかなども明確な理由を持って、判断できるようになるので、予想外のスタミナロスを減らしたり、それでうまく作戦を立ててスタミナ切れで負けにならないようにって形で、勝ちにつなげやすくなります。ではここから今回解説した心拍数を理解することで得られるメリットの中で最も大きなメリットとなるこの3つ目の、試合中のスタミナ配分を数値で管理できるようになるに関して、解説していきますが、試合中のスタミナ配分を数値化して管理できるようになるということは、僕が現役時代に本当に大きな恩恵を受けた部分で、試合の勝敗に今度直結した、特にこのですね、今回お伝えしたい部分というか聞いていただければなと思う部分ですので、集中して、聞いていただければなと思います。今回、紹介するの3つ目のメリットを享受するためには、この2つ目のメリットのところで解説した心拍数を感覚で正確に把握できるようになることが大切になってくるので、まずはこの
動いてる時に自分の心拍数が大体いくつだっていうのが、感覚で正確に分かるようになるっていうところまではちょっとまず来ておいていただく必要があります。で、そこまで来るとこういうメリットがあるよっていうのが3つ目のメリットになるので、まずはちょっとですね、心拍数を測った傾向を繰り返して、そこのレベルまで来てもらうっていうことが大切なんで、そこはちょっと忘れないようにしてください。でですね、早速なんですが、この3つ目のメリットの、詳しい解説をしていきたいと思います。ではですね、2つ目のメリットのところを、クリアできたら次にやることは、心拍数をいくつまで上げると回復にどのくらいの時間がかかるのかを記録していって、それをまた数字として割り出していくことになります。例えば、僕が35歳の時につけていたデータを、ご紹介すると、こちらこんなメモ帳にですね、こうバーっと、心拍いくつで何十秒の時にいくつになったよっていうのをこう書いてあるこの表というか、もう本当ものすごい汚い字で走り書きしたメモ帳とかが今でもあるんですが、この辺、平均とかを出したもので、解説すると、当時の最大心拍は193で、ミッドだと175から180ぐらいのペースであれば、手数を、そのまま維持して2分間止まらずに出し続けられる。また、組手だと175までのラッシュであれば、深呼吸1、2回の時間を確保すればすぐに呼吸を整えて、組手をすることができるから大きなリスクをなく、そこまでだったら使うことができるとか、188を、超えたラッシュになると20秒近く、呼吸が整わないので、その間の打ち合いはちょっとリスクを伴ってしまうので、試合だったら基本的には判定前の、最後のラッシュの時とか、そういう確実に、終わった後に呼吸を整える時間があるっていう時しかその188は超えないという形で、こういったデータをうまく取っていくことで、自分は今の状況でどこまで上げていいのか、完全に感覚だったものを数値として、明確に理由を示しながら、なんですかね、遂行できるようになっていきます。これを日頃からやっておくと、当時の僕のように試合中に、まだあと1分あるのに180まで上げちゃったから、一旦ちょっとここは引いて最後のラッシュのために20秒ほどごまかして回復を優先しようとか、今の心拍まで上がっていると最後の全力ラッシュで動けるのは20秒くらいだから、ラスト20秒でラッシュを仕掛けようとか、今のままだとラッシュをかけても引き分けにされるから、本戦はラッシュをかけたとしても175までにとどめて、相手に手数を出させる動きに変えていって、延長の序盤でこちらが仕掛けて有利になるように調整していこうといった判断がかなり正確にできるようになります。ここまで聞くとお分かりいただけると思いますが、その時の運動の強度、ラッシュできる時間、回復までの時間などを数字で正確に理解して戦っている選手と、なんとなく感覚だけでやっている選手では、延長になった時に残しておけるスタミナの量が全く違ってきます。今回ご紹介した心拍数の活かし方を取り入れてデータを取っていただくだけで、かなり有利に試合をコントロールできるようになりますので、ぜひ参考にしてみてください。それと以前僕の公式 LINE アカウントにご登録いただいている方だけにこっそりお伝えした、ハートレートリカバリーという言葉があるんですが、せっかくこんなに、コアなつまらない動画を最後まで聞いてくださった方に特別解説をしていきたいと思います。簡単に、言えば回復力の数値化で、先ほどもちらっと言ったんですが、追い込み時にこの最大心拍まで上がった数値が何秒でいくつまで回復するのかっていうのを、しっかりとデータとして取っていくっていう形で、その回復スピードを数値化をできるという、取り方になりますね。要は、これ多分この辺ちょっと過去に僕がやったやつを数値化してちょっと貼ろうかなと思うんですが、例えばですが、先ほどみたいに、192まで、心拍が上がった場合の、30秒後、45秒後とか、ちょっとこれ15秒後とか10秒後とか、この辺に関しては各自自分で、その時に測りたい、数値で測ってってもらえばいいと思うんですけども、自分の今の最大心拍までいくと、だいたいここが、例えばですが、10秒、休息を取るといくつになるよ、これが例えば15秒休息を取るといくつになるよっていうのを、取っていって、
基本的にはこれ1分間でどのくらい落ちるかっていうのを数値化して、この数値の落ちで、自分のスタミナの回復力を測る数値なんですが、これを先ほど言ったみたいに10秒だったり15秒だったりっていう形でここを数値化すると、その時自分がどのくらい回復できたかっていうのを、数値として表すことができるので、じゃあ10秒休んでこれが185まで落ちたら、7回復したよね。じゃあ7分はまだ、10秒休めば7分また動けるよねっていう感じで、これ数値化して出すことができるので、これ落ちていくスピードで回復力を数値化したりとか、この落ちていくスピードが上がれば、この何秒休めば何秒分動けるよっていうのも、大きく動かせるようになってくるので、ちょっとこれをですね、普段からつけていくことで、自分の回復力だったり、自分が何秒でどのくらい動けるだったりっていうのが数値化できるようになってくるので、これ、よかったら参考にしてください。他にもですね、これ実際に数値化取っていくといろいろできることが分かってくると思うんですが、例えば僕がやってたことだったりすると、同じ運動、をやって同じ数値、例えばだいたい192まで上げた時に、どの呼吸をした時に、回復力が変わるのかっていうのを、例えば、今回はこの追い込みの後、こういう呼吸をしてみよう。今回はこういう呼吸をしてみようって言って、この呼吸をした時はいくつまで回復したよっていうのを表で出せるので、自分がどんな呼吸でどの体勢の時にこの心拍の落ちが早かったのかっていうのを、数値化していくと、自分の体に合った、呼吸法だったりっていうのも発見できたりすると思うので、自分の体で実際に実験してもらって、これ答えを出してもらったら、それこそあなたに合ったあなたのためだけの呼吸とかっていうことも発見することが可能になってくると思いますので、こちら参考にしてみてください。ちなみに試合中に心拍のことなんて考えられないよという方は、まずは何より経験値が足りていないので、怪我をしないように配慮したライトスパーでもいいので、まずこの考えながら組み手をするっていうことをどんどん増やしていってもらえたらなと思います。しかもですね、この組手中に考えられない人が試合の流れを、コントロールすることは絶対にできないですし、この試合の流れをコントロールすることができなければ当然スタミナ切れも早く、起こしてしまうので、トップレベルの選手にそういうレベルだと遊ばれてしまうので、そのくらいなら考えられそうだなって、思えるレベルになるまでは、まず、組手のですね、経験値を積み重ねるようにしていってください。いかがだったでしょうか。学生時代には正直僕足も遅く、チームスポーツでは一軍になれず、特にスポーツ的な才能がなかった、普通の人間だった僕みたいな人が試合に勝ち続けられることができたのは、もちろん優秀な指導者の方や最高の仲間、陰で支えてくれた方々がいたことは絶対に切り離せない事実なんですが、一方で延長でスタミナ負けしなかったのは、こういった科学的な知識や理論が空手界では未発達で、ほとんどの選手が、当時は知らない状態で差別化することが容易だったからっていう部分もあったりします。正直今回ご紹介したこの心拍数の管理して、自分を数値化するっていうのは、僕にとってはかなり大きなアドバンテージでした。正直今の選手はこうやって YouTube で誰でもいくらでも、知識が共有される時代なので、大変だなと思いますが、これ知っているか知らないかで大きな差がつけれる部分でもあるので、ぜひ今回の動画を参考にしていただければなと思います。では最後に改めて今回ご紹介した心拍数を理解することで得られる大きなメリット3つですね。1つ目は数値化することで体調や気分によって、稽古の質が左右されることがなくなる部分、そして2つ目が感覚でしかなかった自分の運動量が数字でわかるようになる。そして3つ目ですね、試合中のスタミナ配分を数値化して管理できるようになる。補足として、回復力を数値化するハートレートリカバリーについて少し解説しました。実際に僕が、行っていた方法や細かな部分、質疑応答に関しては僕が運営している空手家講師のオンライン教室で解説していますので、気になる方は動画概要欄をチェックしてみてください。今日も最後まで YouTube を見ていただきありがとうございます。これからも 100% 強くなるために役立つ動画は毎週金曜18時に更新していきますので、もし動画の内容が良かったらいいねボタンとチャンネル登録して空手家個別の YouTube 道場で一緒に強くなりましょう。おっす。今日皆さんにお届けするのは、高血がスタミナ強化のために現役時代に実際に行っていた具体的なミッドメニューと、その時の注意点、試合に直結させるために設けたミッドメニューごとの休憩時間の長さやその理由などについてお届けしたいと思います。これ一般部で本当に追い込みたい人はちょっとこのメニュー参考にしてみてください。